足場が倒れたのは大分市中島にあるビルの解体現場です。警察によりますと、今日午前5時20分ごろ、通行人から通報がありました。高さおよそ3メートル、幅およそ20メートルの足場が歩道側に倒れたということです。怪我人はおらず、およそ1時間後に足場は撤去されました。ビルの解体業者によりますと、足場は強風の影響で倒れたとみられるということです。大分地方気象台によりますと、大分市内には強風注意報が出されていて、当時最大瞬間風速17.5メートルを観測しています。